君やによいしょ。よいしょ。どういったかな。あ、頭についちゃった取れたね。ね。よいしょ。もういっちゃうの早いね。おしっこ。おしっこ。おりこしゃ。みや待って。待って。大丈夫か。大丈夫か。ダメだよもう。めい。お口拭くよ。ほら。みーちゃんちょっと待って。みーちゃんちょっと待って。みーちゃんちょっと待って。はい。ね。お座りは。ね。みーちゃん待って。待って。あー、ポロッと落ちた。ポロッと落ちた。ポロッと落ちたみんな。危ないよみーちゃん。君や最高。登場だ登場。登場しましょう。藤井芽衣さんご登場です。ブブ言ってます。すごいね。みやん。嫌いなやつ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 。大丈夫大丈夫。
抑え込まれてる。ちょっと形気になっちゃうけど。いい匂いでしょ。騒ぎ出し騒ぎ出し騒ぎ出し暴れ出し暴れ出し暴れ小僧だ暴れ小僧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 が暴れ小僧がつき上がって、私はカピカピがいいんだ。ちょんちょんちょん。はい、終わり。よいしょ。すごいね。すごいね。赤ちゃん。行くじゃん、行くじゃん。すごいなあなた。みーちゃん。女の子ですか。そうです。ああ、全然。ね、よかったね、みーちゃん。お産なんだろうね。眩しい、ごめんね、みーやん。ブレブルの夜間の生態。そんな増えなかったね。
てね。あ、大丈夫め。うん。待ってね、ご飯ね。ね、みーちゃんのおやつもあるからね、これね。それ違う、ゴミでしょみーやん。ダメよ。食べちゃった。ゴミはダメめい。今取っちゃえばよかったな。あれ、お散歩行くみーちゃん。お散歩。昨日行ったからいい？じゃあおやすみ。くっついてんのね。ありがとう。あら、行っちゃったの？行っちゃったの？みーやん。行っちゃった。伸びしたの。来た、みーちゃん。ね、まだご飯じゃないよ。ね、こちゃん。お魚焼くね。いや、ダメよ。
あるよこれね。味ですか？うん、味。骨なし味。そう。